ひもとです。本日から鋼タイプイベントスタート。ボスゴドラのエナジー、あとはトゲデマル集め、この辺ちょっとやるためにですね、はい、まあ今日も京都で上野まで来たわけですよ。でさ、とりあえず今目の前にですね、はい、メガボスゴドラ出てるんでやるんですけど、なんかメガボスゴドラこいつまあなんかもともとね、それ絵とか見てたからさ、あかっこいいな、いかついなと思ってたんだけどさ、 3D な状態でさ、ポケモン GO で見るとさ、よりいかつさがなんか際立つねはい、ということでボスゴドラはタイプがね鋼だからっていうので、まあ、自動編成されちゃってますけども、格闘ですね。はい、タイプがやっぱり出てきますね。ちょっとこの後ね、土適性たちちょっとね順番で見てみますけどね、ちょっとこの後はですね、ほんとトゲデマルをね探そうと思ってる。なんかニアバイ見る限りね、なんかめちゃくちゃ湧いてるかって言われると別にそんなこともない気がするんだよね。でこれ来る途中ですよね、向かってくる途中でトゲデマルをですね実は一応見つけまして、一回タップはしたんですけれども、逃げられました。はい、逃げられました。はいなんでこの後頑張ります。よし、じゃあやっていこう。はい、メガボスゴドラです。なんか視点があれだな、低く見えるのはこれあれか、メガボスゴドラのサイズがでかすぎ。いや待てよ、でもさ、ステージさ、いつもこんなに下映さなくない？なんかもうちょっと上目映すよね。なんかバグってない？これ大丈夫なんかいつもよりも表示が下な気がするんだけど、どうかな。後で素材見比べてみよう、他のレイドとの。おう、はい、オッケー。アイナチ225ありがとう。これで速攻登録できるね。よし、オッケー。まあ、ゲッチャリはとりあえず省略しちゃいましょう。はい、そしたらですね、個体値100ボスゴドラちゃんおりましたんで、はい、こいつをですね、じゃあ今回はメガ進化しちゃいましょう。はい、エナジーもねこの後こいつに追い込んでいきましょう。すごいし、はい、入ってみよう。はい、オッケー。とりあえずサクッとメガボスゴドラ掴んで完了。よし、じゃあこっからはですね、まあやはりやるべきはトゲデマルでしょう。ニアバイどこが一番近いんだ。あー、オッケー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 。お近くのタリーズさんにねいらっしゃいます。あ、花丸団さんにもいらっしゃいます。じゃあスポンサーのところにいるトゲデマル取りに行きますか。これか。あー、オッケーオッケー、いました、いました。よし、はい、じゃあ捕まえちゃいましょう。トゲデマル87か。87やったら入るでいいんじゃない、さすがに。よいしょっと。はい、マーマネがね連れてるポケモンですから、やっぱそのイメージあるよね。はい、オッケー。はい、ということでマーマネ、マーマネはゲットしてないトゲデマルゲットぜ。ありがとうございます。はい、図鑑登録完了。さあ、こっから先はね野生見つけようと思うと大変なんだよな。タスク3になるか、そうするとな。オッケー。じゃあこっからは一回タスク何で狙えばいいのかちょっと見ましょうか。オッケー、じゃあちょっとタスク見ていこうと思います。しかも今回さ、野生で厳選したいポケモンも結構いると思うんですよ、皆さんね。なんでまあタスク結構あれかもな、重要かもな。まずトゲデマルの出てくるタスクが鋼タイプのポケモンを5回強化。まあ、砂使う系だねまあでも普通に今回鋼厳選できるんで、まあ高個体値砂使っちゃっていいよね。あとは、ポケモン10匹捕まえるでクヌギ玉かモグリュウ、ポケモン15匹捕まえるでダンバル。ああ、やっぱりダンバルはちょっと設定高めなんだね。で、ポケモン5匹捕まえるでコイルのスパステッシードということで、まあ、これ捕まえる系のタスクが鋼限定じゃないのはありがたいですね。だからその別に野生 の, その今回さ、その入ってない鋼入ってないやつらもね、まあ、全然湧くんで、まあ、なんでトゲデマルの厳選のためには一旦鋼5回強化タスク探しつつ、道中でそのポケモン捕まえる系のタスクで、例えば僕ダンバルとかね艦隊欲しいんで100何体でも欲しいんでちょっとこれもやりたいですよね。だから15匹捕まえると鋼タイプ5回強化、この辺ちょっと両方進めたいよね。あと色違いワンチャン狙えるのがかなりタスクに多いんで、まあ持ってないタスク、あ、色違いか、のあれがいる方は、まあ、タスクちょっとね狙い撃ちしてもいいかもしれませんね。結構クリア簡単そうだしね今回ね。でさっき僕ノリでやっちゃったメガボスゴドラ、あいつは対策ですよね。
現状何が一番強いのかっていうのをちょっと見ていきましょう。はい、はい、メガボスゴドラの弱点、炎、格闘、地面ということで、まあこの3個のねタイプの中で、まあ火力のあるポケモンですよね。連れていきましょう。で、まあ格闘タイプとかって結構なに技にが軽めの子も多いんですよ今ね。うん、なので結構格闘タイプがさっき上位来てましたけども、炎とかね地面でも全然優秀なポケモンいますからね。現状だと、あ、やっぱテラキオ入ってきたか。出ましたね、格闘最強になっちゃった男。まあ男なんだか女なのかわかんないですけど、顔的に男なのかなんて勝手に言っておきました。テラキオンさん、二度蹴り聖なる剣がですね、現状格闘の中でもトップにね踊り出ましたので、やっぱ一番に入っていきますね。2番手にレシラムですね、まあ炎タイプの最強アタッカー。あとはルカリオにローブシン、まあ格闘枠入りますね。あとはバシャーモにキノガッサ、シャンデラヒヒダルマ、ランドロス、ガブリアスと。これランドロスもね、コンボ DPS15 なんで上位のやつも全然変わんないんですよね正直。なんで9位ではありますけども、火力でそんな劣るかとやるとそんなこともないですね。で一応なんですけど、メガ進化ですよね。だと何がいいのかっていうところだと、まあ、メガリザ Y がまあ、ゲームイザーいいよって話をしてますね。ただもしも格闘が多いなと思ったら、メガミミロップか、うん、あいつとかもね、ありかもしれません。で最近はでも僕ね、技のブースト用にメガ進化使う時もまあもちろんあるんですけども、雨集めですよねの方を優先する時もあるんですよ。まあもしだから今回メガボスゴドラのエナジーを集めつつ雨も欲しいんだよねって人は、こっちをメガ進化、させるのもあり、まあ一応ありかなと思います。ただまあボスゴドラちょっと硬いんで、少人数の時はねちょっとお勧めできないかなと思います。ほい、イベント始まってからね、やれるようになった鋼タイプキャッチチャレンジ、こちらちょっと終わってたんでやっていきましょう。終わってたんでじゃないよね。内容先にお届けしてからやれよって話なんですけども、今回歩いて捕獲してたらもう終わっちゃうような感じの内容だったんで、まあ最後に残ったやつなんだろうな。はい、とりあえず捕獲しちゃいましょうか。まあいやすごく緩めなんで、やって多分普通に鋼タイプイベントをプレイしてたら終わると思います。1ページ目のラストの報酬がここでトゲデマルか。あ、嬉しい嬉しい嬉しい、いいしちゃった。そう、今回トゲデマルさ、さっきのね、まあ、タスク確認してからずっと回収してるんですけども、ポケモンを15匹ダンバルのタスクですよね、15匹捕まえるとか10匹捕まえるとかそういう方はね出てくるんですけど、トゲデマルタスクはちょい少なめな印象あります。まああれなのかな、若干レアにその野生もタスクも設定してあるのかもしれません。2ページ目が、鋼タイプのポケモン25匹。あ、なるほど。カーブボール15回。鋼タイプ3匹進化。エクセレント5回。鋼タイプのポケモン5種類捕まえる。まあ、これ野生で出てくるやつ全部やっていける。野生の鋼タイプポケモン5種類のゴースナップショット。あ、これがちょっとあれかもね。これ捕まえるときだよね。に、写真をついでに撮らないと、なんかスルーしてると、これ終わんないやつですね。これ皆様最後のゴースナップショットだけ要注意で。はい。タップして捕獲するときに一旦、ゴースナップショットに飛んで写真だけ撮りましょう。ダンバルタスク2個ゲット。あとこれも熱いね、鋼2匹進化で鋼エルのエナジー50、結構でかいな。しかも今回鋼タイプいっぱい出るからね、結構簡単だわ。はい、トゲデマル今回レイドも出てるんでね、まあ一応1回だけやっとこうか。はい、あ、トゲデマルのこの威嚇むちゃくちゃ可愛いな。まあ、背面でね、こうね、威嚇してくるんですけど、なんか、アニポケの時のさ、トゲデマルのさ、キャラがさ、まあ、俺、マーマネは別に、そんな特別好きではないんですけども、マーマネのそばにトゲデマルっていうのはすっげえ可愛くて好きだったんだよね。オッケー、倒した。おぉ。一緒にレイド参加してくれた方、カイリュウ。いいね。はい、オッケー。ちょっとさっきのダンバルタスク、終わったんでこなします。でね、トゲデマルタスクね、見つけれたんですよ。何個ぐらい回したんだろうな。ちょっと数正確には覚えてないですけれども、まあ多くはなさそうですねやっぱりね。うん、でもまあポケストップ一応こまめに回した方がいいですね。野生での数もまあむっちゃ多いってわけではないので、ちょっとあ野生だと厳しいかもなーと、だったらタスク、うん、こっちも狙おう。はい、外ロケをするって分かってたのに、むちゃくちゃ容量の少ない SD カードをカメラに入れてしまって、外であんまり動画が撮れなかったものです。うん、やっちゃった。
あの後あとよしと思って取ろうと思ったんだけどさ、残り1分取れませんってなってて表示が、あーちょっとびっくりしたね。まあ、なんで本当は外で喋ろうと思ってたことをちょっと今ね帰ってきまして、こちらでちょっとお話ししていこうと思います。今回さ、ショップがですね、はい、また切り替わっちゃったんですよ。まあ、ちょっとって別に悪いかどうかわかんないんですけどね。卵ボックス、スペシャルボックス、ハイパーボックスって3つあってですね、まずこのハイパーボックスがむちゃくちゃ高いんですよね。2299円なんですけど、これ何なんだろう、中身ね。とりあえず1個ずつ見ていこうか。ね。卵ボックス、399ポケコイン。さあ。あー、孵化装置か。待って、スーパー孵化装置1の孵化装置2でしょ。スーパー孵化装置は200ポケコインで、孵化装置が、まあ、本来だったら500ポケコインのところが399円になってますよっていうところで、まあそういう意味でお得ではある、一応お得ではある。はい、次スペシャルボックス。はい、孵化装置2、スーパー孵化装置2、リモートレイドパスとプレミアムバトルパスが112211。なるほど、まあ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 、なんかあれですね、なんかこう卵ボックスはまあなんかあれなんだけどさ、これはちょっとわかんない、僕のちょっとあれなんですけども、まあ孵化装置とスーパー孵化装置はわかるんで、10キロ卵と2キロ卵とかね、分けるじゃないですか、何入れるのかってね、分けたりするじゃないですか。なんですけど、リモートレイドパスに課金する方ってあんまりプレミアムバトルパスにお金使わないというか、要はその足で稼ぐのか、それとももう課金ガンガンして投げちゃうのかっていうの、用途が違う気がするんだよな。まあだからなんかどっちか、まあだから理想はリモートかが2枚とか、だったら嬉しかった気もしますけど、じゃあまあまあでもここまではまあまだいいよハイパーボックスドキドキの、さあ2299ポケコインの価値はあるのか、見ていきます。せーのドン。ハイパーボックスは、あ、でも美味しい美味しい、スーパー孵化装置は10、孵化装置が5、プレミアムバトルパスとリモートレートパスが33。まあ、価格で言うとお得でか、スーパー孵化装置10の時点でお得だよね、きっとね。に、あ、まあ、それだと2000か。まあ、だからスーパー孵化装置まとめ買いにおまけついてきますよっていう考え方でいいのかな。今回ってさ、鋼イベント中は7キロ卵が、まあ、リオルが狙えるってところで、まあ、結構割る人いると思うんですよ。そういう人向けかもしんないですね。7玉いっぱい割りたいなーっていう人に、今回このハイパーボックスを向けているのかなと思いました。1個だけすごく、良かったなって思ってるところなんですけど、今回セールボックス3つあったじゃないですか。ポケストップから入手できるアイテム。傷薬とかモンスターボールとか。ああいう系が入ってなくて、すっごい良かった。もう、モンスターボールとかさ、スーパーボール、ハイパーボールは、まあ、いや、欲しい時はあるんだけど、セットに入れるんじゃなくて、って感じなんですよ。かさ増ししないでほしいって正直思ったんで、以前ね。まあ、なので、今回のこのラインナップは、まあ、いいんじゃない？わかりやすい、すごく。まあ、個人的にはその、レイドパスの方か。リモートレイドパスをもっとお得に買えるような、セットっていうのが今後もなんか出てきてほしいけどね。そこが今回ないから、まあ、これは3個ついてるけど、でも、レイドパスのためにこのハイパーボックス買わないじゃん、きっと。孵化装置のために買うじゃん。まあまあ、でもいい。今回はいい方だと思った。でもどうなんだこれ。割引価格で言うと、微妙みたいなところももしかしたら、なんか計算してみたら微妙だってすんのかね。ちょっと現状だと今計算しないでちょっとわからないですけども。まあでも今回買ってもまあいいかなと、ちょっと思いました。はい、ということで本日から始まりました、鋼タイプイベントでございますが、まあ、メガのボスゴドラとか、トゲデマルとか、こういったところはね、しっかり新規のやつはね、確保しておきましょう。で、思ってたよりも、ダンバルとか、そういうその鋼タイプの別の方のですね、源泉とか、あとはメガエナジーですよね、この辺を貯めたりとかっていうのも結構やりやすそうなイベントだと思いました。鋼エールとかハスタムのね、50エネルギーもらえるタスク、まあぼちぼち見ました。なので結構両イベなんじゃないかなと初日やってみて思いました。ということで、まあちょっと今回ね、卵割り&野生ですね、両方頑張っていこうと思います。
います。ということで今回はこの辺で終わろうと思います。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。もしよろしければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。私はまだ Twitter、Instagram やっております。よかったらフォローお願いします。ではまたゲームチャンネル、サブチャンネル、ポンタのチャンネルございます。もしよろしければコチャムチャンネル登録よろしくお願いします。そしたらまた別の動画でお会いしましょう。バイバイ。